皆さんどうもご機嫌いかがでございましょうか。つづりでございます。ブレスオブファイア竜の戦士ラストパート続きをプレイしていきたいと思います。はい、皆さん、大変長らくお待たせいたしました。まだ左手首には包帯を巻いている状態ですが、血がかなり感知できて、まあ、食べれるようになってもきたので、その節は、本当にご心配、ご迷惑をおかけして大変申し訳ございませんでした。皆さんのコメントありがたかったです。かなり時間が経過しておりますが、ラストパートということで、元気に実況していきたいと思います。よろしくお願いいたします。頑張って実況はしますが、途中でちょっとおかしくなったりしたら大変申し訳ございません。見苦しい点もあるかとは思いますが、ご容赦くださいませです。ではでは、本編に行っていこうかと思います。はい。冬要塞に行く前に、モグが、ハガンの爪という技を覚えるイベントがあったのですが、それが、ちょっとややこしくて、抜けております。大変申し訳ございません。はい。それでは、行きたいと思います。冬要塞までやってまいりました。中に突入してみたいと思います。要塞には入り口が見当たりません。どこかに穴を掘って入り込むしかなさそうです。かわいい。これですね、ハガンの爪。もっといますね。弦です。はい、ようやくたどり着きました。小田線ですね。お前たち人皇帝ジュダス様の邪魔をする。こんなことできるわけないない。無理無理無理。お前たちはこの先に進むことさえできん。おい、お前たち先に進むのは無理だと言ったはず。この俺忠告したのにのこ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 やってくる。うん、俺はここほら目の前が、はっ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 は、俺はここだ。あ、埋まってましたね。天の五だ。わからなかっただろう。わからなかったね。ここから先は進めない。俺様が相手。
根性ありますかね。あ、きついですね。お、一発が出ましたね。が続きますね。この調子で行ってほしいですけどね。根性があったらきついですね。他に釘、あ、根性ありますね。あらですね。止まらないですね。必殺出してくれてますけどね。ありがたいです。あるかな？あー、決まらない。二つのオンパレードですね。すごい。決まらない。あ、決まりました。決まりました。なぜ俺負ける？嘘嘘嘘、まさかお前たち俺より強い？こんなバカな。そう、やりました。ザス、もうここまで来たのか。かわいい奴らだ。俺はなんだかお前たちが気に入ったぞ。どうだ、俺の下で働いてみんか。国の一つくらいはくれてやるぞ。俺の部下になれ、リュウ。やだ。うん、つまらない奴だな。普通につまらん。うわぁ、胴体を表しましたね。すいません、言えてない。いやー、グロテスクですね。うわ、
クが来ましたね。あ、これは全体ですかね。うん、地味に痛い。お、反撃しましたね。ですね、ニーナ先行。うん、時間がかかりそうですね。体攻撃は痛いですね。わあ、いいっす。うん、痛いですね。うん、長いですね。でもこれ本庄もいますよね。2つ出てくれるのはありがたいですね。さすがです。わーちょっと侮ってました。うん、どうしよう。避けましたね。すごい。怖いですね。ユダスは不敵に笑った。うわー、強い。長いぞ、ここから。やりました。はっ嬉しいか、竜。俺を倒して満足か。いい気になるなよ。俺は貴様ごときに倒されたのではない。女神を解き放った時から俺が滅びることは決まっていたのだ。くくくく。竜、お前も会うがいい。滅びの女神ミリア様にな。出ましたね。来ました。いよいよミリアの元へ参りたいと思います。
ますね。誰？あなたたちは。わかった、私に何かお願いでしょう。はい。何でも叶えてあげるわよ。ごちそう？お金？それとも世界の王様になりたい？とりあえず今のところはあなたたちを元気にしてあげるね。お、体力が全開しました。で、いい絵を選びます。違うの？じゃあ何しに来たのよ。もしかして私をいじめに来たの？その大きな刀で私を切るのね。いや、やめて。最初は何もしてきません。怖い人たちがいじめるよ。何でも言うこと聞くから、もういじめないで。ね？どうしていじめるの？私、何にも悪くないのに。これどっちだろう？本当？もういじめない？じゃあ、お友達ね。うふふふ。竜、最後の力よ。そうすればそいつは邪悪な本性を表すわ。違うもん、ミリア悪くないもん。この姿、人の戦う気持ちをくじくためのものよ。無邪気な姿の裏側にドロドロした邪悪な心があるの。さあ竜、勇気を出して戦って。うーはどうだったかな。2戦目ちょっと様子を見ましょう。最後の力を使います。入れるかな。これなったのはいいけど。ぬおー、こしゃくなやつらめ。おのれ、わらわの顔に傷を許さんぞ。ビリ一つ残さず消してくれるわ。チャーチャー言いましたね。ここで最後の力を使うんですね。ちょっと早すぎました。
ミリアはうっとりしている。え、うっとり？どうでしょうか。必殺が多いですね。攻撃パターンは同じですね。ミリアもうちょっとグロいかななんて思ってましたが、ここまでないですね。慣れすぎちゃって何がグロいのかわからない。ああ、ちょっとやばくなってきた。回復しないと。ミリア先行ですね。ここはきつい。必殺出しても普通の攻撃でも999ですね。長いなぁ。お、倒しました。
口押しやー。たかが人間に。だが忘れるな、わらわは何度でも復活する。人間に欲望がある限りな。ぐおー。セイラ、よくぞやり遂げました、リュウ、そして皆さん。先人の成し得なかった偉業、滅びの女神、ミディアをついに倒したのです。世界は救われました、あなたたち、勇者の手で。新たな伝説が始まるのです。あなたたちを見守ることができて、本当によかった。私には思い残すことはありません。リュウ、辛いですね。さようなら、リュウ。あなたは私の誇りです。さようなら、リュウ。リュウの戦士、よ。リュウの神、よくやった、リュウ。リュウの戦士よ。そして勇者たちよ。お前たちが世界を救ったのじゃ。新たなる伝説をしかとこの胸に留めようぞ。終わったわ。ふう、やっと終わったか。おいらもうクタクタだぜ。いや、まだ終わってはおらんぞ。お前たちにはまだ大事な仕事が残っておる。破壊された国々の復興という大事な仕事がな。ゲー、まだ仕事があるの？めんどくせえな。最後まできちんとするのが本当の英雄ってものだよ。私たちの働きが今度は伝説になるのよ。ちゃんとしないと恥ずかしいわ。もう一息頑張りましょう。せやせや、ワイの借金も残ってますせ。頑張って返してや。チェ、まだ言ってるぜ。こんなケチなやつ、伝説に残していいの？一度、あははははは。さあ、ニーナ様、王様がお待ちです。皆様も、お城へ。いいえ、まだよ。私、立派にやり遂げるまでは帰らないの。お父様に伝えて、ニーナは立派になって帰りますと。さあみんな、行きましょう。Thank you.
感想でございます。ブレスオブファイヤー竜の戦士の実況はこれにて終了でございます。さて今回途中で大変なトラブルもありましたが、なんとかラストまで実況することができました。笑いあり、感動あり、シリアスあり、王道の RPG ではございましたが、ブレスオブファイヤーの世界にしかない味がそこにございました。ラストのスタッフエンドロールがすごく面白くて、遊び心満載で当時にしかできないことかなぁなどと思いました。ほぼほぼ忘れている箇所もございましたが、楽しんでプレイすることができました。皆様はいかがでしたでしょうか。さてそんな下り動画ではございましたが、ここまでお付き合いくださって心より感謝申し上げます。次回の実況は続編である、これもスーパーファミコンですね、ブレスオブファイヤー2使命の子を予定してございます。お楽しみに。それではこの辺で失礼いたします。